皆さんこんにちは。トフル専門留学のための試験や英語塾主催してます試験やしのぶです。よろしくお願いします。今日もトフルについてお話をしたいと思います。トフルね、最初に準備しようっていう時にね、最初本番受けるっていうのがやっぱり一番いいんですね。何回かねお話ししたと思いますけど、本番受けるのが何よりね、準備の一番最初取り掛かりとしてはねいいかなと思うんですね。で、この本番受けた時にね、3つぐらいね多分タイプ分かれててですね、今日お話しするのはこの3つのうちの3番目の人なんですけど、1番2番一応軽くね言っておきますね。1番目のタイプの人はですね、1回目受けた時にね、ドーンとこうもうスコア出ちゃうんですね。このドーンと出るっていうのは110以上ぐらいね、出るんですね。で、もう終わりましたという感じですよね。もうほとんどいませんけど。もう1回目に出ちゃうんですね。そういう人いますね。まぐれが半分あるのかもしれないけど、まぐれって言っても、まぐれで110出ないからね、トフルはね。だから、こう、ドーンと出ましたっていう人はもう、おしまいということですね。で、それ以上のことはもういらないじゃないですか。で、仮にね、例えば自分114いるんですけどとかね、あるいは110、出たんだけど、一つのセクションだけ、もうちょいあった方がいいんですけどね、とかいうことは仮に、あるかもしれない。そういう時にはもうそこだけ、ちょっと意識的に自分なりにちょろちょろってやって、で、もう一回受けると。ね。もう一回受けたらもうテストなり一回しているんでね、もうテストはもうスコア出ますよ、という感じになりますね。それでおしまいと。ね。で、2番目のタイプの人、100から105ぐらいかな。多分103とかね。これ1回目でだよ。1回目で、よくはわかんないまま、1回目で、出た人。この人はおそらく、取りたいスコアがね、もう100だったらもう終わりでいいですし、109とかね、110とか取りたいんだったら、なんだ、ここがちょっと足りなかったね。いや、確かにな、とかと思うわけね。やっぱり問題慣れしてないな、というので、やっぱ問題慣れしようということで、過去問、ね、トフルプラクティスオンライン、TPO を、やるわけです。で、あるいは、オフィシャルガイドとか、オフィシャルテストとかね、まだそういうのもやってないはずなんで、そういうのをやるわけ。で、そして過去問ね、5本とか、5セットとか、10セットとか15セットとかやるともういいよという感じになってくると思います。で、よし分かった、こういう感じでやればいいんだと、で、問題もこういう感じで出るんだというのが分かった上でね、で、それやりながらいろいろ身につけてる、自然とね、身につけてるはずなんで、そういうのやりながら、やっていく、で、準備をしていく。それで、例えば1ヶ月後とかに、受けると。多分、そこそこ行きますよ。ね、大体行くと思います。で、仮に行かなくても、もう一回ぐらい、準備して、なんだ、もう一回やろうって思って、こう、過去問をもう一回きちんとやって、やり直して、準備をして、で、それ、過去問やりながら、1回目でね、103とかね、取れた人は、過去問やりながら何するかっていうと、今までも多分、普段から何かやってるはずなんですね。で、これもやる。その両方やって、やっぱりトフル受けて、2回か3回ぐらいで、大体のスコアは出ると思いますね。仮に出なくても、ちょっとね、勉強したらいけるかなという感じなんですね。でね、今日のお話としてはですね、そうじゃなかった人ね、1回目受けて、これがもうほとんどだと思いますけど、1回目受けて100点に届かなかった人のお話になります。もうみんな、ほぼみんなかもしれないけど。で、100点届かなかったら、例えば、65点だったとかね、場合によって40点だったとか、あるいは90点だったとか、いろいろあると思いますけど、この人たちは、目標点に届いてないっていう前提ね、もちろんね。1回目受けて、70点だったとか言ってね、言うんだけど、でも実は目標点は61点だったとか、なんでもそれでおしまいですよ、もちろんね。100点取れなかった。という中で、かつ目標スコアに届いていないっていうことね、あるいは目標スコアが100点以上であるっていう時に、100点に届いてなかった、1回目受けた時にね、っていう場合の問題ですよね。で、この時にね、何しなきゃいけないかっていうと、この人たちはね、やっぱりね、知識がやっぱ足りないことになります。で、知識、問題慣れじゃなくってね、知識が足りないんですね。だから知識をやっぱ埋めていかなきゃいけない、っていうことになるんですね。具体的にやることとしては、やっぱり単語を埋めていかなきゃいけないんですよね。それからあと、知識、それに伴い
ないみたいな感じで来ると思いますけど、あの例えばトマス・ジェファソンとか言われた時に、あのこの人一体誰なんだみたいなの知らないとやっぱちょっと厳しいですよね。あのそういうものがあったり、あるいは技術ですよね。センテンスをフレーズに変えてみたりとかね、それからパラグラフの要点を取っていくとかね、パラグラフとパラグラフはこうやってつながっているんだとか分かるとかね、あるいはこの文を挿入するにはこの辺がチェックできればいいんだとかね、なんかそういういろいろあるじゃないですか。そういう知識をやっぱりあの埋めていくっていうことですよね。あるいはあの勉強の方向性とかね、あの姿勢とかね、例えばあのいや友達がね1回目受けて109出たん で簡単とか言ってたんで、あの自分も出るかなと思ってるんですけど、全然違いますよね。あの1回目受けて109出る人の簡単っていうのとね、1回目受けてあの70点だった人の簡単で全然違いますよね。だからそういう部分、いろんなことを修正しなきゃいけないっていうねことになります。根本でやっぱ知識が足りない、これを埋めていくということになりますね。でね、あの知識を埋めていくというときに勉強としてはね、やっぱりあの例えばあの何でもいいんですけど、サイエンティフィックアメリカンとかね、なんかいろいろあるじゃないですか、そういう雑誌系のものとかね、あのそういうのを読みつつ、また本でもいいんですけどね、読みつつ、あの、まあ、自分のこうね将来こう勉強したいあの本をあのベリーショートイントロダクション、オックスフォードユニバーシティプレスのね、ああいうのからこう取ってあの勉強するとね、統計学将来やりたいんですけど、スタティスティクスありますよね、あのそういうものを読んで勉強するっていうのは一つの手なんですね。まあ分かってる内容だからね、やりやすいと思う。でそういう時にね、やっぱり読んでいってこう単語も調べるし、あの分かんないセンテンスとかが多分出てくるはずなんですね。でそういうのがね、なんで自分分かんないんだろうかっていうのを、やっぱり自分が例えばかつてね使った大学入試の参考書、受験参考書であるとか、あの、まあ、大人用でも出てますよね、読解のための参考書とかね、あのあるいはもう文法の穴埋めかもしれないけどね、あのそういうものをやっぱりこうあのちまちま勉強しなきゃいけないですよね。あの読んでたらそのうちできるとか、そんな長期的なスパンじゃないでしょう、ね、やっぱりもうあのがっつりきちんとやって、もうあの3ヶ月とかね、あの半年ぐらいでスコア出したいっていうことになると思うので、あのやっぱりその知識埋めていくっていうのがね大事ですよね。そういうのをやっていくことが大事。あのその中の一つの、まあ、手っ取り早い方法として、教育はあのをあの900目指して、とりあえず900は取ろうとかいう感じで、あの足りない知識をどんどん埋めていくっていうね、あのそういうのはこう勉強の方法としては、あの短期的な、ね、勉強の方法としては優れたやり方ですよね。そうやってこう埋めていく、いうことになりますね。あのそれがもしね、自分でできないっていう人もしょうがないから、もうあの塾とか予備校とか行って先生についてやっていくということですね。もうそうなったらもうね、もうあの出されたものを一生懸命やるということになりますよね。あのそれはそれでね、あの効果的に勉強ができると思います。でね、あのここからがあの今日のポイントなんですけど、あのそのね、1回目でねうまくいかなかった、スコアが出なかった人がね、あのねやりがちだけどやらない方がいいっていうね、こう、まあ、個人差ありますけどね、あののはね、やっぱりね過去問をずっと解き続けることなんですね。あのずっと解き続けること、まあ、50本と50セットとかね、例えばあったとしたら、もうほぼ全て解いてみましたみたいなね、結構早いんですよ、そういう人ってね、もう問題解くのがねあのでね、これはねあんまり良い戦略とは言えないっていう感じですよね。あのやっぱりその証拠に、過去問全部ほぼ全部やったんですけど、未だにスコアが出ませんっていう人は結構多いんですね。あのやっぱりそういう方法でなかなかスコアが出ない。あの要するにね、やることが知識を埋めることっていうのも決まってるんですよね。けどね、過去問を解くことでその人は知識がやっぱ埋まらないんですよね。分かんないのが分かんないまま、知らないのは知らないまま、テクニックはないままっていう感じなんですね。でそれが逆にあの30本も40本もやる中で、それが固まっていくっていうね感じになってしまう、あんまり良い方向性じゃないですよね。で結局何があの原因できたんだっていうのは、やっぱ問題になれましたみたいな感じなんですね。でもその問題になれたっていうのは、ちゃんと知識があってやった人が慣れる問題慣れよりも、ずいぶんレベルの低い問題慣れですよね。あの例えばスピーキングには4問あるとか、そういう程度の慣れになっちゃうんですよね。例えばね、あの子供で、例えば小学生とかね、小学校3年生とか分かんないけど、あのが泳げない
ね、泳げないんで、よくほら水泳とかね、英語の勉強に例えられるじゃないですか。で、泳げないんで、ね、プールに行くと、ね、いう感じにしましょうよ。で、その時にね、とにかく、もう慣れることが大事だとか言ってね、勝手にもう泳がしてしまう。泳げないけどね。で、これをね、夏休み毎日やる。毎日やって、じゃあ、それが終わった暁には、例えば秋に、この子はバタフライで50メートル行けるかっていう話なんですよね。ちょっと多分無理ですよね。無理ですよね。そこなんですよ。だからトフルで最初にスコアが出なかった人は何やらなきゃいけないかっていうと、将来的にはね、バタフライで50メートル記録出さなきゃいけない人なんですね。けどね、泳げない人なんですよ。で、この人は何しなきゃいけないかっていうと、やっぱきちんとこうやって泳ぐ、まずは、クロールはこうですよとかってね、息継ぎの仕方はこうですよとか、そういう、なんなら、ターンはこうするとか、そういうの一個ずつきちんとクリアしていかなきゃ、いけないですよね。ものすごく長い目で見ると、別に楽しく泳いでるときはいいかもしれないけれども、秋には結果出したい。っていう人はやっぱりコーチについてしっかりこのできないことをできるようにしていくっていうね、プロセスが必要ですよね。そういうね、例えばそういうコーチについてやるんであれば、問題演習もまだね、大丈夫だと思うけど、問題演習って言っても、だから問題演習じゃないですよね。問題を使って勉強していくっていうね、感じになりますよね。それだったらまだね、いいんですけど、やっぱりその、例えば小学生がプールに行く、で、勝手に泳がすとかね、どんどんやるのがいいんだとかってね、やってもね、やっぱりなかなかできない、ね、できないからね、どうせね、チャプチャプ遊んでるだけなんですよね。で、これがやっぱり続いていっても、やっぱりチャプチャプ遊ぶだけみたいなね、感じなんで、そういうね、学習者は多分多いです。多いと思います。なんかやってんだけど、なんか遊んでるだけみたいな、今日やったことがどのようにスコアに結びつくのかっていうのが、やっぱ多分説明はできないと思うんですね。そういう違いがあります。だから、やっぱり知識をきちんと埋めていくっていうね、ことですよね。やっぱり最初にね、トフル本番を受けましたと。で、それでスコアが出たとなったら、そのスコアを、ちゃんと受け止めて、自分はこういうことだから、例えば自分は60点だとなったら、80点までにはこんだけの差があると。で、その知識を埋めることが大事なんであって、問題を解くこと自体はどうでもいい話でね。だって知識が埋まったら自然と問題できるからね。そのように作られてるんでね。トフルは真面目なテストなので、知識が高まったら自然とできてしまうテストなんです。ね。だから、それを、変なね、トフルの問題になれたらいいんですよね、とかいうことじゃないんですよね。問題は慣れる必要はあんまりないです。あんまりなくって、知識をきちんと身につける。そしたら自然とできてしまう。それっていいテストじゃないですか。ね、トフルはね、どっちかっていうと割といいテストなんです。ね。だから変に対策の必要がないテストなんですね。だから対策はあんまり、せずに、つまり問題慣れっていうやつね。あんまりせずに知識をきちんと埋めていくっていうね、方向で勉強する。で、勉強して、直前になったらね、直前の2週間前、3週間前、まだちょっと長期的にやるんであれば、1ヶ月前ぐらいな1ヶ月前が直前っていうね感じでいいんですけど、本当はね、そうなったらね、その時にやっぱり問題演習っていうかね、今までの知識をどのようにこう実際の問題にこう当てはめていけばいいのか、で、実際自分が知識が身についたかどうかはやっぱりテストをやって確認をしていくっていうね、ことですよね。で、それがこうずっと積み重なっていって、で、問題演習の慣れと、それから知識がうまくこうミックスして、うまく混ざり合って、本番、能力がきちんと発揮できるっていう風になると思うんで、この本番前のね、演習ができないですよね。この問題演習ばっかりやってた人はね、何もやるものはありませんみたいなね感じになるんで、やっぱりこう最終的にこうやるのを取っておきたいじゃないですか。で、そのためにもやっぱりこれもう全部使ってしまわないっていうね、問題をね、だからトフルの問題解くのがトフルの勉強っていうわけでもないっていうねことですよね。これはやっぱり知っておいてもいいんじゃないかなと思いますね。で、仮にね、問題もうやっちゃいましたみたいなね、人はもう一回ね、自分の知識をきちんと埋める勉強をしたらいいと思います。
なんか参考書とかでね、きちんと文法的な知識を埋める、単語を埋める、技術を埋める、少しは今までの方向性じゃない方向性で書けるようにするとか、発音を良くするとか、知識をね、埋めていく、技術を高めていくっていう勉強をした後に、もう一回やってもいいと思いますね、問題をね。で、もう一回やるとね、やっぱりこう、アティチュードが全く変わってくるはずなんですね。今まではなんかどうしてもテクニックで解こうとしていたけどできない。なんでかというとテクニックが要求されないから、ね、テクニックで解ける問題じゃないんで解けないままだったんです。それがね、きちんとしたこのスキル、技術を高め、能力を全体的に高め、知識をね埋めることで高めていった後にやると、やっぱりね、少しこうちょっと分かってくるかもしれない、分かってきたっていう実感がね、あるかもしれないです。そういうことですよね。だからやっぱり知識の差を埋めていくっていうね、こと、これをやっぱり一番大事なね、目標としてやっぱりTOEFLの準備をしていくということですね。あんまり問題に慣れすぎるとかそういうことはあんまり関係ないですね。逆に言うと問題にあんま慣れてないというのは言い訳にもならない。 1回目でパスする人結構いるんでねだから問題に、慣れてなかったんでとかで、あんまりそこまでの言い訳にはならない。多少のね言い訳にはなりますよ、もちろんね。問題自体にね慣れるっていうことはそこまで重要ではないっていうね、感じですよね。でこれがね、例えば、100超えてくるとね、100近いぐらいの、ね、人だとね、やっぱり問題を解きながらね、自分でもこう知識がこう埋められていくんですね。それでもやっぱこのセンテンスわかんないとかね、いうことがあったりとかすると、やっぱそれをどうやって処理するんだと、どうやって解決するんだという時に、やっぱ自分で解決できるようになってくる人も多いと思うんでね、100ぐらいまでになるとね。だからそうやって自分でできるようになるんだけど、それがやっぱもうどうやって解決したらいいのかわからないっていうね、ことであれば、やっぱまだ知識が足りないので、やっぱそれを埋める勉強を必要とするということになりますね。特に独学でやってる人はやっぱその知識をね埋めていく、文法単語とかね、いうのを文法単語発音書き方とかね、そういうものをきちんと学んでいくっていうことの方がやっぱ大事ですよね。で今回はね、その1回目テストを受けて、本番ね受けて、その結果を受けてどのように対応していくかっていう中で、問題ばっかりやる必要はないというねお話です。しっかり直前にね、ちゃんと取っておきましょう、問題はね。で、他のことをしながら、もう問題の内容分かってるわけだから、ね。他のことを埋めながら、ちょくちょく問題に当たっていく。問題に当たることだけが、勉強ではないと、いうことになりますね。一番最初にね、言ったと思いますけど、いきなり110とかね、また100以上取る人は、TOEFL の勉強はするかもしれないんだけど、その横でね、いつもやってることが、もう必ずあると思うんですよ。でね、最初に受けて100全然届かない人、届かなかった人は、このね、これが多分ないのかもしれない。 TOEFL の勉強だけでなんとかなるんじゃないかと思ってた節があるんですね。だからこの横で自分は何をするのか、で実は、ね、こっちの方が大事なんですね。普段何をやってるのか、勉強として。でこの勉強をやりつつのTOEFLの対策っていうので、初めてTOEFLのスコアが出ていくっていうことになると思うんですね。だから早めにこのTOEFLの対策をやるときには、TOEFLの勉強はもう当然やるんだけど、TOEFLの勉強やるんだけど、その横で自分は普段ルーティーンとしてね、何をやっているのか、でこれを決めていくっていうことですね。 NHK の実践ビジネス英語を聞くとか、それだけでもまだいいですよね。もう柱が一つできるので、でこの柱をねきちんと作っていく、自分の英語の勉強っていうのはこれなんですっていうことを作った上でTOEFLをやる。自分の英語の勉強はTOEFLなんですというのはね、あんまり効果的ではないかもしれないっていうのがね、過去20年間の経験から言える一つのことではないかなと思ってます。いろんなね、いろんなタイプのね勉強の方法があるんで、いろんなタイプの勉強の仕方を持つ人がいるので、一概にはねもちろん言えないんですけど、多くの場合TOEFLだけやるのではなかなか効果は上がらないかもしれない。もっと基本的な勉強、基礎的な毎日やる勉強っていうのを横で走らせていくっていうのもとっても大事かなと思ってます。参考にしてね頑張ってください。